痩せるには手の凝った料理よりもシンプルに作る方がいいからです。サバ缶でアクアパッツァ、豚肉ともやしの蒸し焼き、実食。店だけますね。こんにちは。食べて痩せるって言うけど、食べるものを考えるとめんどくさい。もう準備とか作るの大変なんでしょ。洗い物も減らせるダイエットレシピってないの？なんて思ってはいませんか。これまでの YouTube でも何本もダイエットレシピを上げてきましたが、皆さんが作っていただいているのが私の励みになっています。簡単で美味しかったですなどというコメントをいただくと、料理が下手でなんか良かったなっていうふうに思います。今でこそ多少料理するようになりましたが、ダイエットしていた頃の私は切ったり焼いたりするくらいしかできない料理センスゼロの人間でした。でもそんな私だからこそ食べて痩せることができたんだと思うんですね。なぜなら痩せるには手の凝った料理よりもシンプルに作る方がいいからです。ということで、フライパン一つで作れるマイナス12キロ痩せた簡単にできるダイエットレシピ縛りで今日はいきます。料理が苦手、洗い物したくない、簡単にダイエット料理知りたいという欲張りな皆さんのためにレシピ2つご紹介していきます。フライパン1つでできるダイエットレシピの1つ目です。サバ缶でアクアパッツァ。私がまだ初々しかった看護師になってすぐの頃、先輩にイタリアンのお店に連れて行ってもらったんですね。そこでおしゃれなアクアパッツァという料理を初めて食べたんです。魚料理ってあんまり食べない私には、魚でもこんなに美味しい料理あるんだってね、衝撃受けたんですが、料理が苦手な私はこんな素敵な料理お店でしか食べられないって思っていました。でも実は結構簡単に作れちゃうんですね。しかも私の大得意のね、サバ缶を使って。サバ缶のダイエット効果は料理の途中でお話ししますので、楽しみにしていてくださいね。それでは早速いきましょう。材料です。サワー缶、冷凍ブロッコリー、ミニトマト、しめじ、白ワイン、水、オリーブオイル、ニンニクです。10周年記念ということで、愛子ちゃんがデザインにプラスされたみたいですね。下ごしらえいきましょう。ニンニクをみじん切りにしておきます。今回チューブですね。冷凍ブロッコリーは房が大きかったら解凍して小さく分けておきましょう。私は面倒なので冷凍のまま使っちゃいます。作り方です。フライパンにオリーブオイル大さじ1、新しいフライパンです。めっちゃ綺麗。みじん切りにしたニンニクを入れて中火で加熱します。ニンニクの香りってね、なんでこんなに食欲をそそるんでしょうかね。私はよくニンニクを使うんですが、実はニンニクってダイエットに効果的なんです。というのも、ニンニクの香り成分のアリシンはビタミン B1 と結びついて体に長くとどまって糖質の代謝を助けてくれるんですね。じゃあ香り出てきたので汁ごといっちゃいます。あ、いい香りがしてきました。そしたら水煮のサバ缶を汁ごと入れちゃいましょう。ブロッコリー、ミニトマト、しめじ、白ワインを入れて、水を入れて蓋をして2、3分待ちます。私の YouTube では常連のサバ缶さんです。ダイエッターだった頃も今も本当にね、変わらずお世話になっています。ありがとうございます。ぶっちゃけ皆さん、サバ缶って食べていますか？私はダイエットする前ほとんど食べたことがありませんでした。存在知らなかった。缶詰ってね、非常食っていうイメージしかなくって、ツナ缶ぐらいしか食べていなかったんですよね。でもサバ缶って実は優秀なダイエット食材なんです。しかも生のサバよりもサバ缶の方がおすすめ。というのも、生サバは傷みやすいですが、サバ缶なら長期保存できますし、ダイエットや健康に効果的なオメガ3という魚の油も酸化せずに保存できていると言われています。まあ、さらに安い。そのままでも食べられるのも嬉しいポイント。また生サバよりもサバ缶の方がカルシウム含有量も多いです。サバ缶は骨ごと入っていますからね。ちなみにカルシウム不足になると脂肪の中のカルシウムが使われるんですが、この脂肪の中に蓄えられたカルシウムは脂肪を合成させる酵素を出す働きがあるので、中性脂肪が増えやすくなっちゃうんですね。ですからカルシウムが不足すると太りやすくなっちゃう。
さらにカルシウムの吸収をアップしてくれるビタミン D も含まれているので一石二鳥なんですね。そろそろいいですかね。サバ缶火が通っているのでね、あっという間に出来上がっちゃいますよね。私が主催するベルガスダイエットの受講生様の中には、青魚嫌いですっていう方めちゃくちゃ多いです。皆さんいかがでしょうか。といった方でもこういったサバ缶をアレンジすると意外と美味しかったですってね、お話ししてくださるんですよね。そうなんですよ、青魚って案外ね美味しいんです。特にこのアクアパッツァは白ワインとニンニクで臭み取ってくれて本当に食べやすいんですね。また男の人や子供もサバ缶嫌いという人がね多いみたいなんですが、受講生様のご主人やお子さんたちからも美味しいと食べてくれた評判の一品になっております。いかがでしょうか。これ一品でですよ、タンパク質も野菜も取れて、さらに簡単で美味しい。我が家でもよく作っているんですね。うちの5歳の息子もバクバク食べてました。5分ぐらいでできちゃうので、作っている間にサラダとご飯準備しちゃえば、忙しい時でも栄養満点のお食事が準備できちゃうと思いませんか。フライパン1つでできるダイエットレシピ2つ目いっときましょう。豚肉ともやしの蒸し焼き。それではお魚の次はがっつりもね、お肉メニューですね。ダイエット中お肉食べちゃダメと思っている方や、お肉はつい食べ過ぎちゃうという私のような方も、野菜と一緒に食べることでボリューム満点になるので、ダイエット中でも満足度の高い一品ですよ。材料です。豚もも肉、もやし、ネギ、手作りポン酢、柚子胡椒、醤油、本みりん、酒、生姜チューブです。下ごしらえいっときましょう。豚もも肉 100g に醤油大さじ1、本みりん大さじ1、酒大さじ1/2、生姜チューブ 1cm で下味をつけておきます。下味の調味料は私の場合も目分量です。今回頑張ってちょっとねでも測っておきました。ネギは小口切りにしていきます。柚子胡椒と手作りポン酢を合わせて漬けダレを作っておきます。作り方です。下味をつけた豚もも肉でもやしを巻いていきます。豚もも肉は切り落としでもいいですね。ちなみに豚肉って疲労回復効果があるビタミン B1 が豊富なので、疲れた時に食べるのがおすすめです。同じくビタミン B1 豊富なうなぎ、夏バテしやすい時期に食べる習慣があるのもおそらくこのため。違ったらすみません。またビタミン B1 は糖質をエネルギーに変えてくれるので、ダイエットビタミンとも言われているんです。ちなみに皆さんはダイエットすると疲れやすくなってはいませんか。もともとお肉大好きな私なんですが、晩年ダイエッターだった時はお肉禁止と思って全く食べていない時期があったんですね。お肉ってカロリー高くって完全にダイエット向きじゃないってね思い込んでいたんですよね。なので野菜とか豆腐とかちょっとでもヘルシーそうなものばっかり食べてました。でも体重少し減って疲れやすくなっちゃったんですよね。皆さんもそんなダイエット経験ございませんか。こういった方にはダイエット効果も疲労回復効果もある豚肉、本当におすすめです。ちなみにビタミン B1 は玄米や雑穀にも含まれているので、白米にこういった穀物を加えるのもいいですよね。そして豚肉に含まれるカルニチンは脂肪を燃焼させる働きもありますよ。もも肉を選べば脂質を減らしながらカルニチンを効率的に摂ることもできる。さらに豚肉に含まれるアルキドン酸は満腹感や多幸感を与える効果があると言われています。ですから食べ過ぎを防いでいつもより少ない量でも満足感を得られると言われているんですよね。ダイエットにもってこいの食材じゃないでしょうか。あ、すいません、喋りすぎました。フライパンに並べていきましょう。大さじ2の水を加えて蓋をして蒸し焼きにします。ひっくり返してもう片面も蒸し焼きにしましょう。豚肉に火が通ったら皿に取り出してネギをかけて完成です。フライパン一つでこんなにボリュームのあるお肉料理が完成しました。ダイエット中とは思えない量じゃないでしょうか。でももやしってなんか栄養がなさそうなんて思っていませんか。実は私も以前は思っていました。そんな方はこれがコスパ最強ダイエット食材、ダイエット講師が教える節約&激痩せできる方法をお伝えしますというこちらの動画、めちゃくちゃダイエット効果についてお話をしています。ぜひチェックしてみてください。概要欄にリンク貼っておきますね。実食
ただきます。店出せますね。もやしって豚肉との組み合わせが一番美味しいと思う。もやし の, あのシャキシャキ感もしっかり残ってますね。うん、お酒のおつまみにもすごく合うと思います。で、オリーブオイル、ニンニク、白ワインしか入ってなくって、まあ、調味料全然入っていないのにしっかり味付いてますね。やっぱりサバ缶ですね。サバ缶すごいですね。もう何も足さなくても旨味が残ってます。ここに温野菜のサラダと味噌玉で作るお味噌汁をつけちゃえば、もうさらにバランスアップしたお食事出来上がっちゃいますよ。お肉を蒸し焼きにしている間にもうちゃちゃっと用意できそうじゃないですか。ちなみにタレはかけちゃうと塩分の取りすぎになっちゃうこともあるので、タレをその都度つけて食べるのが個人的にはおすすめです。ちなみに私が12キロ痩せてきた経験、保健師ダイエットコースとして食事指導してきた経験を通して、栄養学、体のメカニズム、ダイエットのマインドなどもっと深く知りたい方のために、公式 LINE や無料オンライン講座の方でも発信をしております。食べ痩せの教科書やレシピ、食べ痩せ診断ツールもプレゼント中です。YouTube の内容、より実践しやすくなるように工夫しているので、気になる方は LINE の方も一緒にフォローしてみてください。インスタでも体重記録など公開しております。本日の動画いかがだったでしょうか？最後まで見ていただきましてありがとうございます。フライパン一つでできる簡単ダイエットレシピいかがだったでしょうか？洗い物も少なく簡単で美味しくダイエットできるなら、食べて痩せるのも続けられそうじゃないですか。私は料理が大の苦手なので凝った料理は作れないんですが、こんな簡単料理で良ければこれからもどんどん皆さんにご紹介しますね。ではチャンネル登録と高評価どうぞよろしくお願いします。私は今毎日動画を更新しているので、また明日の動画でお会いしましょう。祝辞からビューティーフィルラスダイエット松田理恵でした。じゃあね、バイバーイ。